初にすっぴん UV カラーベースイエローを指で5点塗りしてから顔全体に広げていきます。こちらサラサラ系の下地なのですっぴん風の肌になることができます。イエローで透明感と立体感を出していきます。指にこのくらいのせてセザンヌラスティングカバーファンデーションを頬骨や鼻周りなどの気になる部分にだけ塗っていきます。スポンジで細かく叩いてなじませていきます。モデルさんが乾燥肌の方なのでスポンジを濡らしてから叩いていきます。次にシクシティングランドのアイブロウパウダーで眉を付属のブラシでふんわりとなぞっていきます。眉にアイブロウマスカラを塗っていきます。眉の足りない部分に描き足していきます。こうすることで自然なナチュフワ眉にすることができます。キャンメイククリームハイライター03で頬骨、鼻筋、鼻先に指でさっとハイライトを塗っていきます。すごい自然にツヤっとしましたね。クリオのプロアイパレット04の左下のラメをアイホール全体に指で塗っていきます。濃いピンクのカラーを二重幅より広めに指で塗っています。その後に同じ色をブラシで涙袋全体にも塗っていきます。右上の明るいブラウンとその左下の濃いブラウンのカラーをブラシで混ぜて目尻側と三角ゾーンにくの字で塗っていきます。同じ色を目頭側にもブラシでちょんちょんと塗っていきます。こうすることで目の横幅を広げて目力アップすることができます。左下のラメをブラシで取って涙袋全体にのせていきます。ピンクのザクザクのラメを指で取って黒目の上に軽くポンポンとのせていきます。黒目の上にラメをのせることで立体感が出て今っぽい目に。ティグレのマスカラナチュラルロングタイプを上まつげに塗っていきます。地まつげの存在感をアップさせるナチュラルなロングタイプのマスカラなので元から長いよという感じのまつげにしていきます。セザンヌのブラックアイラインを細身で目尻だけに跳ね上げずに延長するようにラインを引いていきます。メンズライクな古着に合わせるにはきつい印象を与えないように跳ね上げずにラインを引いていくことが大切になります。キャンメイククリームチーク16番を指に取って鼻の側面から横にスライドさせるようにポンポンと塗っていきます。高めの位置を意識することが大切です。セザンヌラスティングリップカラー N504 番を唇全体に塗っていきます。色味がしっかりとしたツヤリップを塗ることでナチュラルすぎずに程よく女子っぽさを出していきます。化粧水をハンドプレスしてしっかりなじませていきます。レトロガーリー系の古着メイクに大切なのはお人形さんみたいな陶器肌になります。自然なマット肌にするためにメイクをする前にしっかりとスキンケアしていきます。キスマットシフォン UV ホワイトニングベース N02 を指で5点塗りしてから顔全体に広げていきます。毛穴をきれいにカバーしてくれるマット系の下地なのでマシュマロみたいな肌になることができます。私が今塗った感じだとマットマットしてる感じはマックそらるっていう感じで塗り心地はすごいいい。さっきの化粧水塗ったからか塗りやすく塗れます。セザンヌ UV ウルトラフィットベースオレンジベージュを5点塗りしてからブラシで顔の中心から均一に広げていきます。塗れたらスポンジで軽く押さえていきます。この塗り方をすることでマットな質感のお人形さんみたいな肌になります。次にスティックコンシーラー01を使ってシミやニキビなどの気になる部分に塗ってポンポン指でなじませていきます。キャンメイクマシュマロフィニッシュパウダー MO をブラシで顔全体にのせていきます。
こちらのマシュマロフィニッシュパウダーは3月末にリニューアルしたもので、崩れにくくテカりにくいサラサラの状態が続くセミマットのパウダーとなっています。スザンヌのシェーディングスティック01番を鼻筋の上あたりとおでこに塗って指でなじませていきます。影をつけて立体感を出していきます。次にピコモンテビューティフルアイブロウ D で眉を眉尻のダメ輪郭しっかりめに描いていきます。この時に濃いめの色を選ぶ&しっかり眉を描くことでレトロ感を演出していきます。クリオのプロアイパレット02番のブラウンのカラーをアイホール全体と下まぶた全体に指で塗っていきます。次に濃いブラウンのカラーを下絵幅と目尻三角ゾーンにブラシで塗っていきます。次に一番濃いブラウンのカラーを下目尻3分の1の際にブラシで塗っていきます。ビューラーでまつげをしっかりと上げていきます。カシオのパーマネントカールマスカラ F ボリューム01で目尻から目頭にかけてまつげに塗っていきます。この時に目尻側に多くつけて残りを目頭に向かってつけていくイメージで塗っていきます。塗れたら下まつげにもしっかりめに塗っていきます。目尻側と下まつげにボリュームを出すことでお人形さんのようなパッチリした目元になります。目尻側3分の1から目尻にかけて跳ね上げラインを引いていきます。アイラインをやりすぎぐらい引いちゃうのがポイントです。大胆に跳ね上げていきます。グローフルールチークス03を目の下あたりに丸く濃いめに塗っていきます。レトロコーデにはオレンジ系のチークがあります。リンメルマシュマロルックリップスティック32番を唇全体に塗っていきます。